ザバーブとは1866年のメルボルンカップに勝った有名なオーストラリアのサラブレッド競争馬である。ニューサウスウェールズ州バサーストで父サーハーキュリーズと母フェアヘレンの間に生まれ2 0ニーで売られた。非常に強く怒りっぽい性格で有名でブラックデーモンという名で知られていた。思想ではスタートするや交代しタバがゴールすることにはむしろ下がっていた。 デビュー戦でも騎手を振り落とし、2戦目でも暴れて勝負にならなかった。この後んとか初勝利を挙げ、3歳の春、ぶっつけで第6回オーストラリアンダービーに挑戦、2馬審査で逃げ切り勝ち。メルボルンカップも花差で勝った。地元シドニーカップは1868年と1869年の2回、勝っている。 特に1869年はジューストーン8ポンドというシドニーカップのハンデレコードで優勝。生涯で23戦走り、うち16戦で一着になっている。競争が引退後、チャールズ・レイノールズに売られ、彼のトカル牧場でタネボバになった。タネボバとしては優秀な子を送り出すことなく終わったが、母の母の父としてウォレスを出している。 1888年、みたみたで死亡。ザバーブは2004年に、オーストラリア競馬名誉の殿堂に、伝道馬として加えられた。ありがとうございます。